犬と猫と鱗玉その3。ある日じいさまは犬と猫とをなでながら目をしょぼつかせてこんなに言い渡した。犬殿や猫殿や、そなたたちも長い年月この家によく勤めてくれたが、今はおらの油断からそなたたちにやる小魚の一匹もなめしの一かけもない貧乏たれになり下がってしまった。そなたたちもこの家を離れてどこぞでなじょにかして暮らしを立ててたもれ。すると犬も猫もよく聞き分けてしおしおと家を出て行った。犬はこれもみんなあの上方から来た番頭のせいだと得意の鼻で番頭の足跡を嗅ぎながら猫と一緒にどこまでも歩いていった。行くが行くが行くほどに上方の町まで行ったが、たどり着いたところは町の真ん中の立派な店であった。帳場の奥には見覚えのある番頭がでんと座っていてなかなか繁盛している風であった。2匹は何とかしてこの店に入り込みたいもんだと相談の末、まず猫が店の台所へ入り込んで大きな魚を取って逃げ出した。犬は犬でこの野良猫めがと追いかけてその魚を取り返した。店の女どもはこの犬子は役に立つ犬子だ、飼ってやれと喜んで置いてくれることになった。猫もまた塩らしい猫なで声でお詫びにこの家のネズミを一匹残らず取りますからと約束して、ともどもに番頭の店へ入り込んだ。犬はいち早く鱗玉のありかを嗅ぎつけて猫にも知らせた。